よいしょ、アマゾンからね、昨日注文したプライムデーの先行成分が届きました。もう届くとは。はい、届いたのはこちら、サラダスピナーですね。奥荘のサラダスピナー、それとこれ、食器用の洗剤 11.5 回分のジョイ特大です。まあこれでね、当分は買いに行かなくていいです。ちょっとサラダスピナー開けてみましょうか。はい、今回ね、一番欲しかったサラダスピナー一番最初にね、届いてくれました。ちょっとね、開けてみます。はい、商品はこれ、オクソーのサラダスピナーの A 小ストレートっていうタイプですね。これがね、プライム限定価格で 20% オフの3080円でした。ではちょっと中見てみましょうか、どうなのか。わ、思った以上に小でもね、でかい。中にはあとは、説明書関係も入ってますね。なんか貼ってある、 Remove Yellow from Before Use。 これを外せってことか。なんか黄色いのがついてます。これでいいのか。黄色いのを外して、どう使うんだろう。おう、どういうこと。なるほどな。これ使うときはここロックがあるので、これをね、外側にやってあげると飛び出してきます。こんな感じで、あとは押すだけみたいですね。こんな感じで、すごい、押すだけ。で、なるほど、ここのね、丸いボタンをストップ押すと止まってくれます。すごい。で、ここのノブですね、ノブを収納するときまたね、ここ、こんな感じ。わ、すげえ。おお、これが蓋で、これがザルっぽいやつ、バケットで、これがボールなんだけど、このままね、サラダを入れて食べることできるそうです。でっかいですね、一人だとめっちゃでかい。よし、今日はね、ちょっとレタス買ってるので試してみたいと思います。はい、とりあえずね、洗ってきました。でレタスでもね、ちょっとね、洗ってみます。いや、ほんとね、サラダ作るときって結構ね、水切るのが大変だったんですよね。でいつかはね、買おうかなって思ってたんですけど、やっぱりね、買うんだったらね、それなりのブランドの方がいいかなと思ったのと、あとね、水切るときに大きい方が便利かなと思って大きい方にしました。まあ、とりあえずレタスをね、このぐらい、3枚ぐらい入れときましょうか。適当にちぎって入れときます。で、これがね、ザルっぽくなってるので、このまま水洗いして
水切れるってことですね。よし、洗ってきます。このまま水洗いして、でボウルに入れて、でやっちゃいましょうか。早速蓋をしまして、であとねこれを押すだけですね。いきます。本当に消えるんかな。でストップするときはここ。おお。お、結構水切れ、あ、めっちゃ水切れてる。こんな感じ見えるかな。水の量すごい。もうちょっとやってみよう。反対だ。わ、めっちゃいいこれ。楽。でストップ。あ、結構乾いてますね。これすごい。わ、めっちゃいい。こんな感じ。で水はめちゃくちゃ切れてるという。見える？こんな感じ。はい。すごいすごいすごい。でこれね。このまま水を捨ててきて、サラダボウルとしても使えるってやつですね。ですけども、ちょっと僕は普通の皿に入れて、ちょっとね、食べてみます。入れるものがないので、これを入れて、ちょっと入れておきますね。よし。しゃ。ちょっとね、ドレッシングをね、作らないとダメです。最近ね、自炊をするようにして、ドレッシングもね、自分で作るようにしてます。で、最近覚えたのがごまドレです。調味料全部持ってきました。マヨ。これでね、作っていきますよ。まずポイントはね、これ、サイト見てたんですけど、小さじ1と、3分の1。塩を入れます。でその後にマヨネーズですね。先にねマヨネーズと醤油を入れるのがポイントらしいです。マヨネーズは大さじ2ですので、小さじだから6杯分かな。入れすぎた。で3分の2、先にこの醤油とマヨをマヨネーズ入れて混ぜるのがねポイントですね。そうしないとこのマヨネーズがね結構分離するんですよね。なので一番最初の時点で醤油とマヨネーズを入れてしまって混ぜる、ペースト状みたいになるまでねずっと混ぜます。そうしないとその後のね調味料を入れてからだと結構ねこのペースト状にならないんですね。はい、入れました。あとはねもう好きなように順番入れていきます。酢小さじ3杯ですね。じゃあ小さじ2杯でした、ごめんなさい。小さじ2杯酢で、ごま油ポイントですね。これねすごいごま油入れるとごまドレの香りします。3分の2。で砂糖が大さじ大ですね。これ小さじなので3杯入れます。で塩が3分の1。はい、感じで最後ねごま入れていきます。ごまはね大さじ2分の1って書いてますけど、結構ね入れれば入れるほど美味しいです。はい、こんな感じになります。
もうね、匂いがね、ごまドレそのものです。めっちゃいい香り。ごまドレッシングの完成です。じゃあ先ほどのこのレタスにね、かけて食べてみたいと思いますね。僕ね、自分でドレッシングね、作れると思ってなかったんですよね。で、サイトね、ふと見たら、ドレッシングのね、会社のホームページに作り方書かれてて、もう作ったらね、本当に、ごまドレそのものでしたのでね。もうこれ買わなくていいんじゃないかって思ってきました、本当に。他のね、ドレッシングも作り方載ってましたので、またね、いろいろ試してみたいと思います。では、かけて。いただきます。わ、しっかりいつもと違う。いつもね、クッキングペーパーで適当にね、水切ってたんですけど。うん。めっちゃ水切れてます。これです。そしてごまドレうまい。ということでね、この奥曽のサラダスピナー Amazon のタイムセール安くなっておりましたので買ってみましたというね、動画でした。これめちゃくちゃね、使えます。これからね、サラダどんどん作っていこうかと思います。それでは本日の動画は以上です。